サタデイ、ついについにこっから出られるのね。どう変わるんだ？出てよかったのか、今の。戻ってみる？あ、戻れもするんだ。一応セーブしとくか、じゃあ。はしごを登る。上行くとなんかあんのか。アイテムとか何も持ってないし、どうすることもできないんだよね。もう出るしかないんだよな、外に。こっちからは出れたりしてる。ドアノブが取れてる。オッケー。じゃあ出るしかないんだな。出よう。出ればいいんだよな。同じような展開だけどいいか？こっちとか回ってみる？エンディングあと二つあんだよな、でも。このまま、あと分岐したりすんのかな？ああ、これか。戻れたりすんのかな？あ、戻れたり、え？あ、これショートカットバージョンできるってこと？こうやってやって、こうやってやるのめっちゃショートカットバージョンってこと？どうして歩いても歩いても景色が変わらないの？これでもショートカットバージョンなんだよな。赤くなって。見つけたぞ、吸血鬼だ。変わんないね。おじさん？でも、選択肢が変わってたってことは、ベルントの行動が変わんのかな？あ、ベルント。ベル。逃げてアンジェ。どきなさい、ベルント。嫌だ。どきなさい。絶対に嫌だ。いいからどけ。さもないとお前だとしても。なら撃てよ。わかってるさ。父さんは昔からそういう人だ。逆らったらどうなるか、覚悟くらいしてるよ。アンジェ。これでわかっただろ。あいつらは本気なんだよ。早く逃げろ。出ないと死ぬぞ。何が変わんだろう。アンジェを殺さないのかな。最後ナイフで刺しちゃってた女。シンシアがいるの？シンシアがいない。あれ、シン、あ、いるわ。こっち側行くとどうなんだ。何もなかったんでシンシアの方行きます。アンジェ、もうあなたは気づき始めてる。あ、変わんねえな、この辺も。全然変わんないぞ。あ、なんか見れる場所が増えてる。本には何やら詩が書かれている。美しいのは月曜日の子供。品のいいのは火曜日の子供。ベスを書くのは水曜日の子供。旅に出るのは木曜日の子供。惚れっぽいのは金曜日の子供。苦労するのは土曜日の子供。可愛くて明るく、気立てがいいのはお休みの日に生まれた子供。何曜日に生まれたからどんな子かわかるの？ええ、そういう歌よ。でもなんだか不思議と合ってるような気がするでしょ。確かに、水曜日に生まれたアンはベソッカキだし、金曜日のオリビアはいつも誰かを好きって言ってるわ。これ何なんだろう。友達とかなのかな。周りの人らなのかな。マシューはちょっと意外だけどね。でも旅に出るのはありそうな気がする。ふふふ、確かに。何の記憶なんだこれは。こいつとか喋りかけれんの。男性の形のジンジャークッキーがある。あ、スカーバラシー行くのかい。パセリセージローズマリーにタイム。そこに住むある人によろしく言ってくれ。彼女はかつての恋人だったから。ベル、その歌なーに？スカボローフェアって言うんだ。父さんに教わったんだ。へえ、不思議な歌ね。なんか悲しい歌だよね。意味はよくわかんないんだけど、昔を思い出す歌なんだって父さんは言ってた。昔を思い出すね。あ、こうやってなんか一個ずつ消えてくのか。鳥とかも触れんのか。いろいろ触れんのかな。あ、ここも光ってる。最後にどこを取るとかあんのか。いろいろ、ちょっと、探っていい？どれから行きゃいいんだ。いや、でもあともう2箇所しかないか。あと2箇所はいじれんのか。これ見てみる。
バラの花輪だ。手をつなごうよ。ポケットに花束刺して。アクションアクション。みんな転ぼ。わわ。あ、転ぼって普通に転ぶって意味か。ちょっとマッシュ、僕まで本当に転ぶところだったのさ。相変わらずマッシュはめんどくさいですね。まあまあ、いいじゃないの。ほら、もう一度やりましょう。相変わらず優しいね、アンジェも。私はみんなで楽しく遊びたいのよ。あ、こういう遊んだ思い出だったんだ。じゃあ、どうなっちゃってたんだ？ここで最後かな？カレンダーだ。お母さん。ソロモン・グランディ、月曜日に生まれた。火曜日に洗礼を受け。水曜日に結婚して、木曜日に病気になった。金曜日に病気が悪くなり、土曜日に死んだ。日曜日には埋められて、ソロモン・グランディは一巻の終わり。一週間で死んじゃうの？ソロモン・グランディって気の短い人ね。そうよ。一週間で死んじゃうの。でも一週間って短いようで意外と長いのよ。人生とも同じ。アンジはどうする？人生が一週間しかなかったら。そんなの絶対嫌だわ。日曜日のおやつの時間が一度きりしかないじゃない。ベルトだってちょっとしか遊べないし。ふふふ、そうね。なんだ？アンジ、どう？あ、どうなってくんだ？どうなってんの？何が変わったの？うわ、あ、そっかそっか、これ、単純に時間が過ぎていくだけなんだ。この間になんかできんのか、本当は。うわ、なんか、貫通できるようになってる。ちょっと待って、そこまでいける？あ、ちょっと待って。お願い、アンジェ、聞いて。いや、わかってる。僕はお前を救いたいみたいなことを言いたいんでしょ、多分。これはどうすればいいんだ？いいの？このまま前回と同じ感じになっちゃってるよ、俺。アンジ、本当は分かって。こんなのおかしいなことに分かんないな。なんて書いてあるのか、結局。ここまでほとんど変わってないぞ。アンジ、目を覚まして。まあ、でもジンジャークッキーのくだりとかはなかったか。アンジ、でも、全部思い出しちゃったんだよな。いや、アンジェもアンジェでかわいそうだよね。ほんとに。吸血鬼に噛まれたってだけなんだもんね。アンジェ自体は悪くないんだもんね。私は1年前、父親と母親を殺しました。それから村の子供たちをみんな。挙句の果てに少し前、私は親友であるシンシアを殺しました。そしてそこで初めて自分の罪を知りましたが、私は罪の重さに耐えきれず、すべてをなかったことにしようと幻想の中に。いや、そうなっちゃうって。私は弱くてちっぽけな存在です。だって自分じゃない他の人格がそれやってるみたいなもんなんだもんね。二重人格みたいなもんなんだもんね。自分のことすら受け入れられないほどに。お父さん、お母さん、紳士やみんな。私はあなたたちの未来を奪ってしまった。ごめんなさい、ごめんなさい。いや、難しい。アンジェ。あなたの懺悔と贖罪を受け入れ、あなたのことを許しましょう。そしてあなたが囚われてしまった運命に救いの鐘を、あなたが集めた贖罪の印によって与えましょう。ねえ、だからアンジェ、そんなに泣かないで。きっと大丈夫よ。誰もあなたを責めたりしないわ。だからね。そっか、シンシアの声は届かないんだもんな。シンシアこうやってずーっとずーっと励ましてくれてたんだ。でもシンシアの声は届いてないんだ。ここも変わんないんだ。結局、どうなんだろうね。ちょっとずつは変わってきてるけどね。このちょっとずつの変化が何？うわ、なんだ？これじゃあ、そっか。母さんやアンジェの両親が死んだあの時とまるっきり同じだ。僕は何もできないんだもんな。また見てることしかできないのか。あの時と同じように。これが僕の運命だから。
嫌だ。そんなの絶対に嫌だ。強くなってきてるな、なんかベルントも。他の人はみんな、これが正しいんだって言っている。確かにそうだ。吸血鬼を殺すことが正しいのかもしれない。父さんはいつだって正義なんだから。でも僕はそれで満足なのか。そもそも、正しくあらねばならないななんて誰が決めた。それも狩人の役目だから。なら役目なんて捨てればいいさ。僕自身がそう望むなら別に間違ったっていいじゃないか。細かいことなんか考えずに僕はただ、自分のやりたいことを貫けばいいじゃないか。そうだよな。お前はお前らしくいればいいんだ。ああ、そうか。僕は運命を変えてみたかったんだ。じゃあ運命を変えに行くか。え？ああ、そっか。あいつが来んだよな。なんで助けてくれたんだろう。お前。おやおや、出会い頭に失礼だな。ここら辺変わんないな、でも。あ、なんかセリフ違うか、ここ。なんかもう諦めたらいいじゃない、みたいな。でも僕は諦めないみたいなこと言ってなかったっけ。報われなくてもいいさ。読んどけよかった。意味なんかなくったっていい。僕がただそうしたいからやるんだ。僕が選んだ道を僕自身が信じてみたいんだ。かっこいい、ベルント。大きくなって強くなって。そうさ。よく考えたらずっと前から僕はもう決めていたんだ。アンジェを守るって。アンジェが人間でも、吸血鬼でも関係ない。それを貫けたら僕は自分を好きになれる気がするんだ。なんでちょっと、君は若い頃の私に似ています。これも血のつながりなのでしょうか。これも血なのでしょうか。ま、さすがの私も君よりは賢かったと思いますがね。皮肉なことを言ってくるな。あ、なんだ。あ、助けた鳥か。アンジェのところに導いてくれんのか、お前が。そっちにアンジェがいるんだな。ベルント君。生まれ持ったその血をどう使うかは、あなた次第ですよ。わ、なんだよ。背中押してくれてんのかよ、お前も。アンジェを探しに行かなきゃ。行こう。これはパンクス。あ！鳥が導いてくれてる、俺を。ちょっと待って。あ、思い出のオルゴールとかここで使っといた方が良かったりすんのか。大事に持っておこう。そうだな。行こう。あー、ちょっと待って。パンくずが道しるべのように落ちている。そうだね。最初の頃言ってたもんな。アンジーはパンくずを道しるべにしてるって。どっちだ？こっちか？あ、ほんとだ。道しるべになってるぞ、アンジー。これで僕は迷わないよ。迷ってるわ。次のパンくずがどこにあんのかわかんないわ。どの辺？あ、こっちか。え？なんだ？もしかして迷子になった？そうか、こいつらはあんじゃん。でもシンシアは来ねえよな。だってシンシアは仲間だもんな。なんだなんだなんだ。なになになに。なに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 。なになに？一緒に歩いていくの？楽しい楽しいパーティーなのさ。オーケーオーケー。
でも走ることができないってことは別に逃げてくわけじゃないんだよね、多分。パーティー終わればいつもの時間。でもこいつらの話もちゃんと聞いてあげようってことなんだよね。どんどん来るな。今日のごちそう、土曜のごちそう。待ってくれ。ちょっと、アンジェを探しに行かなきゃいけないんだ、俺は。美味しいお菓子に変わるな。アンジェのとこに来てんだって、俺は。道を開けてくれ。美味しくごちそうされるの。え、ちょっと待って、俺姿が、あ、よかった、見えてるわ。ちょっとアンジェのとこに行かなきゃなんだって、すぐに。アンジェのとこに行きたいんだよ。シンシア。お前仲間じゃなかったのかい。それは愚かなあの子の罪。え、シンシア、お前。シンシア。お前、偽物のシンシアだったりすんの？うん。なんか喋ってんだ、シンシア。うん、いいよ。だからさ、おいで、シンシア。僕たちそろそろ仲直りできると思うんだ。全員連れて行こう、アンジェのところに。ちょっと重たいから、歩くのがゆっくりになっちまうけど。みんなで行こうか、アンジェを迎えに。いただきます。何何何？どういうこと？みんなの思いをってこと？みんなの思いをってこと？どうした？ためらいがあるのか？ああ、うちの娘はアンジェの友達だったんだ。いつだったか一緒に遊んでいた時に娘が作ってくれた首飾りを思い出して。そうか。誰と誰が話してんの？しかしアンジェは残念ながらもう死んだのだ。あれはアンジェではない。よく似た吸血鬼なんだ。間違いなくこの近くにいるはずだ。あ、今探されてんだ。いたぞ、吸血鬼だ。見つかっちゃったのか、アンジェ。いや、頑張れ。どうなんだ？追ってくる。いや。あ、タイトル画面のやつ。あ、そうだわ。きっと私は恐ろしいのね。こんな化け物みたいな存在でも命をなくすのは恐ろしいんだ。自分のことを化け物って言っちゃってるんだもんな、もう。喉が渇いた。血が欲しい、新鮮な血が。ベル。ベルの背中は眩しいな。きっと未来を背負っているのね。このまま私のことを追い越して、どんどん大きくなって、立派な狩人になって、ずっと遠くに行って、そしていつか、私のことを殺すんだわ。うん、そうよ。きっとね、その方がいいわ。言い聞かせてないか、自分に。だって私は殺されるべき化け物なんだもん。きっと、その方が幸せなんだわ。もういいや、考えるのやめよう。ここはそう、お菓子の家なんだわ。銃弾はそうね、たくさんのキャンディ。明るくて楽しくて幸せだった頃の夢。大好きなみんなと懐かしい歌と。ヤンジがかわいそうすぎる。ええ、そうよ、そうしましょう。だってその方が楽だもん。なんだここは。まだ続くのか？まだ遊べんのか？アラン？アランテ？アランテ？ポッポッポ。なんだこれ。怖いものなんて一つもない。悲しいことなんて一つもない。一つもない。だから今この空間に隠れてるみたいなことなのか、幻想で。
この空間を召喚したんだ。探偵ごっこは楽しいな。そうだな。楽しかったな。学科交換なんていいから、オイラと遊ぼうよ。そうだわ。シンシアも一緒に遊びましょうよ。ね、シンシア。シンシアいねえな。今、ベルントのとこにいんだよ。あれ？シンシア？ね、シンシアったら、お願いよ、いなくならないで。シンシア、シンシア！アンジェ。ベルント。王子様じゃねえか、お前。ベル、アンジェ。何突っ立ってるのさ。死にたいのか。そうだもんね。ここは自分が作り出した世界だもんな。ベル。私死にたくない。だよな。わかってる。一緒に行こう。うん。それでいいんだよ。ね、シンシア。え？わ、やべ、めちゃくちゃいいエンディングっぽいぞ。いいか。え、どっちか死んじゃうなんてことないよな。アンジェ。このまままっすぐ南に逃げるんだ。何があってもまっすぐね。何があってもってお前言うなよ。何かありそうなことになるじゃん、それだと。ベル？絶対助けるよ。オッケー、わかった。ベルンとか言うのは何があってもまっすぐ南に進むわ。なんだ？いたぞ、吸血鬼だ、おい。あっちだ。何をやってるの？ベルンとか全員殺してんのかな？下級のくせに身軽なやつめ。あ、ベルンとかおとりになってんのか？クソ、こうなれば銀の玉を。ベルントがアンジェの身代わりになってんだ。あれが吸血鬼だ。殺せ。嘘だ。ベル？あ、ちょっと待って、戻れたりもすんの？戻ってもいい？あ、戻れねえんだ。約束したのに俺戻ろうとしちゃってるわ。そうだよな。ごめん、ベルント。私行くわ。ただただ走った。目の前、目をつむってひたすら前。吸血鬼を仕留めたぞ。行くあてもなく、ただ前。ふと気がつくと、空が白み始めていた。バッドエンド？なんで？嘘だろ？え、どこから？ベルント助け、あ、そういうこと、こっちから助けに行けんだ、ベルント。な、こっちにだと。いや、これもバッドエンドじゃない？アンジェ。何があっても南に行けって言われてたぞ、ベルントには。え、ベルントは？やったか。いや、まだ動く気配がある。そんなんわかんの？おかしい。確かに倒れた気配もあったの。それに吸血鬼があんな場所から現れるなんて。大変だ。ベルント君がいないんです。それにあの縄がほどけている。切れているのではなく、ほどけて。ええ、そうです。おかしい。あれは先祖から伝わる特殊な結び目ではなかったんですか？そうだ。あれをほどくことができるのは、縛った俺か伝えた純血の吸血鬼くらいなはず。純血？そうか。吸血鬼は2体いたんだ。え？そんな、まさかここ数年のうちに純血が2度も現れるなんて。まずいな、装備が足りない。え、何？あいつが助けに来てくれてたってこと？
ただベルンと撃たれたんだよな。お、バッドエンドじゃねえかよ。おかしいわよ。どうして、何よこれ。どうしてこうなるの。ねえベル、あなたが求めたのはこんなものなの。自分一人が犠牲になって、それで何もかもが救われるとでも思ってるの。こんなの間違ってるわよ。だってそう思ったからずっと。なんでこんなことするのよ。私が何のために今まで。血がたくさん出てる。このままじゃ死んじゃう。ベルが死んじゃう。やめてやめてよ。お願いだからどこにも行かないで。私怖いの。一人は怖い。弾は全部貫通してるのね。ごめんなさい。え、ベルンとも吸血鬼になる？アンジェ。あれ、僕、そうだ、カリウドたちはいないのか。アンジェ。ああ、そっか、僕は。ええー、よか。なんだ、この最高な展開は。アンジェ、泣いてるの？泣いてなんかないわよ、バカ。ほんとバカ。ベルンとなんで生きてんの？アンジェ、泣いてもいいんだよ。でももう一人では泣かないで。大丈夫だよ、僕がついているから。どこにも行かないよ。何があっても、アンジェのことは僕が守るから。うん。そうか、僕はクォーターになったのか。ああ、そういうことか。アンジェに噛まれたってことか。うん、そっか。ああ、そうだよ。こんな方法があったなんて。これでいいんだ、きっと。アンジェ。動かせんの？俺が？あ、セーブとかはできない。アンジェの血を飲む。え？僕に吸血鬼の血を分けてほしいんだ。血を飲むとハーフなんだもんね。そうしたらもっと完璧になれる。ダメよ。どんなリスクがあるか知らないの？もし自我を失ったら、大丈夫だよ。僕はダンピールだから。吸血鬼の血が合わないはずないさ。半分こだよ。うわ。こんなところまでセリフが響いてきますね、このゲームは。何でも半分こにしてきたもんな。わかったわよ。うわ、何この素敵なゲーム。うわ、かっこいい、ベルンと。大丈夫？苦しくない？大丈夫。不思議だけど、まるで生まれた時からこうだったみたいにしっくりくるの。そう。月が赤く見えてるわ。赤い月よ。まがまがしいでしょ。あんた、あたしのせいで不幸になったのよ。これから先普通に生きることも普通に死ぬこともできない。永遠に苦しむことになったのよ。本当にそれでもいいの？まがまがしいかな。まがまがしいわよ。でも僕はこの月、綺麗だと思うな。照らされた道は少し暗いけど、神秘的で特別で。それになんだか面白いじゃないか。何も後悔してないよ。何よそれ。ベルのくせに生意気だわ。あはは、ひどいな。ちょっと、私を忘れていませんこと。そうだよね。二人だけでなんかラブラブしてますよね。シンシア。なんだよシンシア。さっさと成仏しろよ。いやよ。ふふふ。私はこれからもずっとアンジェのそばにいますわ。もうシンシアやったら。へえ。じゃあシンシア僕ともよろしくね。
仲良くなれそう。永遠に。二人でずっと永遠にいられるんだ、これで。素敵な話ですね。ああ、ベルントになってる。あれ、これもともとベルントだったっけ、ここ。あと一個エンディングどうやって飛んだ？それともさっきのバッドエンドでエンディングなのか？エンディング4種類だって書いてあったんですけど。バッドエンドとノーマルエンドと、この今撮ったエンディングだよね。多分。だからあと一個あると思うんですけどね。ただもうどうやって撮るのか全然わかんないですよね。好感度があったから、うわ、めちゃくちゃ良さそうな絵が流れてこようとしてますよ。映画見てない？ブロッドポップコーン食ってない？血のポップコーン食ってない？ 3… ちょっと読めませんね。サンデーエンドみたいなの取れましたね。日曜になれたってことなの？素敵な絵。他に何のエンドあんだろう？あ、なんだ？うわ、なんだこれ。ベルントサイド、アンジェサイド、オッケーオッケー。これちょっと見ていいのかな？サンデー。サンデー？今までなかったやつだ、サンデーは。なんだ？お疲れ様でした。安息日へようこそ。本当の終わりにたどり着いちゃう。本当の終わりにたどり着きましたね。さて、彼らの選んだ結末が予想外のものだったか、そうでなかったか、正しいものか、そうでないのか。そもそも一体どれが本物なのか。それは皆様自身にお考えいただきますよ。私からは少しだけ。吸血鬼になった者は幸せになれません。死ぬこともできず永遠に。少なくとも私の時代はそうでありました。それから本当の強さとは目に見えるもの。幻覚に惑わされず、最後まで信念を貫くこと。それこれはともかく、私の子供たちはこれからどうなっていくのか、楽しみでございますね。シンシアだけずっと浮いてるわ。暖かく見守ってやりましょう。動かせんの？え、俺がこの妖精？会話を聞く。アンジェの髪の毛はストロベリーブロンドでとっても素敵だわ。ストロベリーブロンド。確かにアンジェの髪の毛って珍しくて綺麗だよね。私、アンジェが憧れですの。羨ましいわ。私もアンジェみたいになりたい。いやー、アンジェより可愛いまであるよ。そう、シンシアはそのままでいいと思うけどな。確かにアンジェの髪の毛は綺麗だけど、シンシアのプラチナブロンドも十分綺麗だ。ちょっと、私の髪の毛に気安く触らないでいただけるかしら。ベルントって本当にデリカシーがないのね。女の敵だわ。正義のデコピンを食らいなさい。いたた、何をすんだよ。ただ思ったこと言っただけじゃないか。シンシアって本当に性格悪いよね。いやー、どっちもどっちじゃない今のは。質問をする。プレイヤーの皆様から質問を預かってきましたよ。あ、プロフィール教えて。身長153センチ。体重は見ての通り。ありませんわ。まあそうだよね。誕生日は10月6日。血液型は AB 型よ。趣味はお菓子を食べることですわ。体重ないんですね。ちなみに生前は？あなた、そんなこと聞いて生きて帰れると思ってんの。キャー、サニーちゃんは女の子なんですからいいじゃないですか。妖精をいじめるのは禁止です。サニーちゃん。じゃあ好きなお菓子は？ショートケーキにモンブランストロベリーパイ。私には決められませんわ。みんな大好きですの。ベルントさんの作ったドーナツは？アンジェさんの大好物らしいですけど。ま、美味しいんじゃないかしら。何を文句ある？ツンツンしてんな。どうしたの？アンジェさん、あの二人何か喧嘩してますけど止めなくて平気なんですか？いいのいいの。あの二人はあれはあれで仲良しなんだから。アンジェだけ大人。プロフィール教えて。身長150何センチ、体重は秘密。誕生日4月6日。血液型は、あ、ここら辺はあんま、なんというか予想通りですね。面白いもんないですけど、体重教えてくださいよ。なんで体重そんな気になってんの？別に体重気になんないわ。いやよ、絶対に秘密。乙女の秘密よ。最近ちょっとピンチなんだが、何がピンチなの？
好きなお菓子は？私はドーナツかな。ベルが作るドーナツが特に好き。よく食べるんですか？うん、プレッツェルも大好きよ。懐かしいな。苦手なものって？アンジェはお化けとか怖いものが苦手だよね。バカ野郎、アンジェに質問してんだ。ベルンとか喋んじゃねえ。別にそんなことないわよ。怖いわけないでしょ。じゃあ今度お化け屋敷行こうよ。本格的って有名なやつ。よ、あんな子供騙し。じゃあ僕が途中でいなくなったりしても大丈夫だよね。怖くないんだよね。もちろん先頭歩いてくれるよね。ベルンと性格悪いぞ。え、あれどうしたの？怖くないんでしょ？なら余裕だよね。ねえアンジェ、本当は怖いの？生き生きしてんな。バカ。アンジェさん。いやもう今のはベルンとか悪いじゃん、どう考えても。アンジェの髪の毛はストロベリーブロンドでとっても素敵だわ。あれ？ああ、そういうこと？会話はベルンとも、シンシアも同じってことか。ベルンとの、特技は炊事洗濯大工仕事かな？なるほど。無駄に万能ですね。見た目の割に体重あって意外ですよ。まあ、それなりに鍛えてるからね。こんな格好してるから分かりにくいかもしれないけど。体重の話多いな。プレッツェル、昔からずっと好きなんだ。プレッツェル美味しいですよね。僕の中では特別なお菓子で、いろんな思い出があるんだ。そうなんだ。どうしてアンジェが好きなの？僕は4歳か5歳くらいの時からアンジェの家にしばらく預けられたことがあるんだ。いろいろあって落ち込んでた僕にアンジェたちは本当の家族みたいに接してくれて、たくさん元気をもらった。だから僕はその時にアンジェのことも、アンジェのお父さんとお母さんのことも大好きになったんだ。なるほど。いいお話ですね。ちょっと質問の趣旨が違うような気もしますけど。趣旨？何のことかな？いやーまあまあまあ、いい、もうみんなわかってる。僕はただ一人で泣いてるアンジェをもう見たくないだけで。どうしたんだい、サニー？ああ、ほんと？それはそれはどうぞ何なりとお聞きください。大量殺人って？大量殺人。作中の舞台隠れ家村では先祖の仕業ということになっていますね。これは正しいようで違います。私、いえ、先祖の吸血鬼は殺人などいたしません。あ、そうなの。村で起きる殺人は大抵の場合、自我を失ったハーフ吸血鬼によるものです。あ、全部アンジェのせいってこと？高潔なる吸血鬼は殺人などしなくても、人間から少しずつ血をいただきながら生きていくことが可能なのです。そうなんだ。彼らは時代とともに人に紛れて生きております。もしかしたら今もあなたの近くに。なんて冗談ですよ。そんなんだったら、怖いね。D さんって何者？私ですか。ご覧の通り、しがない語り部ですよ。他に何か？こいつ。私は語り部ですから、物語に関わるようなことはしないのですよ。ほんの少しばかり舞台を整えるだけですよ。何？年寄りの道楽だと思ってお許しください。え？年寄りには見えないって。いえいえ、こう見えてなかなかの年寄りなのですよ。いくつに見えます？いいわ。A30 惜しい。桁が少しだけ違いますね。桁が違うの惜しいって言わねえんだよな。冒頭の挨拶、いい、もう特に聞きたいものはないわ。鍵を調べた回数20回。なんかあんのそれ。もっと調べればよかったの？あ、タイトル画面戻ろうか。一番最後のエンディング全然撮れなくて、もう今、実況撮らない間にも4週ぐらいやってみたんですけど、ようやくそれっぽいやつを見つけたんで、ちょっと今からそれ回収していきたいと思います。この一番最初のところがもしかしたらめちゃくちゃ大事なのかもしれなくて、ここと、ここにピエロが入ってたのかな？確か。ここやると、なんかシンシアみたいなの出てくるんですよ。シンシアみたいなのが出てくるんですよ。で、ここもやると、またシンシアみたいなやつが出てくるんですよ。で、ここをやると、さらにシンシアみたいなのが出てくるんですよ。これで、シンシアみたいなのつきまとわれるんですよ。そして、ここにシンシアが出てくるんですよ。傷だらけの。で、消えちゃうんですけど、消えた。これ、アンジェ大丈夫？アーベル、あのね、今お化けが。お化け、あはは、アンジェ大丈夫だからよしよし。あ、あんた絶対信じてないでしょ。可愛いな、恥ずかしがってる。なんか最後のエンディングはシンシアがすごく関係するらしくて、シンシアの好感度をめちゃくちゃ上げろみたいな。シンシアの好感度をめちゃくちゃ上げて、最終日まで今来てます。すべての依頼みたいなのは一応回収してて、あと一個だけなんですよ。土曜の。
カラスにもらえるやつかな。で、シンシアの好感度はもうどんくらい上げればいいのか分かんなかったんで、もともと20ぐらいしかなかったんですけど、73まで一応上げてきました。ベルンとは47です。で、ようやく、あれ、変わったなって思えるのがあって、まだこれ以上先はやってないんですけど、ここ、サタデイの、シンシアが出てきたあたりから、シンシアに呼ばれるんですよね。アンジェちゃんが、アンジェつって呼ばれて、ゾンビのシンシアちゃんが後ろから来るんですけど、その後からやってます、今。そうするとなんかこんなの出てきたんですよ。これ絶対見てないんですよね。なんで多分これが新しいエンドだと思います、最後の。何かしら、これスケッチブック？いやーもう調べても全然載ってなくて、だいぶ前のゲームなんですけど、エンディングの取り方全然どこにも載ってなくて、なんか一個前のパワー結構長いこと話しちゃってるけど、エンディング3つまでは載ってるんですけど、最後の1個はなんか、更新されたのがちょっと遅かったらしくて、それで載ってないみたいですね。わかんない。調べが甘かったのかもしれない。アリス、遊びに来たよ。アリス。まあ、シンシア、いらっしゃい。迷ったでしょ。新しいキャラクターだな。ねえ、アリス。どうしてアリスはそんなにかくれんぼが上手なの？魔女なの？アリス・キエラとか言ってたっけ？魔女の名前。どうしてかしらね。狼から逃げまくっていたから、自然と得意になったのかも。狼？アリスは狼に襲われたの？ふふ、そうとも言えるし、違うとも言えるわね。何それ意味わかんない。ふふ、でも私かくれんぼは好きよ。シンシアが私の名前を呼んで探しに来てくれるあの瞬間が好き。ちゃんと探しに来てくれたんだって思えるから。アリス。何かしら今の、シンシアの記憶？あ、閉じられた。スケッチブックはノリで貼り付けたように開かない。見られたくないのか、シンシア的には。見慣れないメモ。魔女。アリス・キテラって書いてあるもんね。じゃあ、アリス・キテラさんが、なんか関わってくるんだ。あ、なんか置いてあるわ、ここにも。やっぱこれか。じっくり眺めよう。あ。シンシア。ぐしゃぐしゃになってんじゃん。ねえ、シンシア。そろそろ隠れ家村にお帰りなさい。隠れんぼはもうおしまい。あの村は嫌。あそこにいたって一人ぼっちと変わらないもん。あ、まだアンジェと出会ってない、シンシアの話なのかな。なんかちょっと腫れ物みたいに扱われてたんだもんね。シンシア？いや、アリスのそばにいたいの。お願いだからここに置いて、何でもするから。ダメよ。人間の本当の幸いは、同じ時間を生きられる人たちの中にしか存在しないの。あなたはここにいても幸せになれないのよ。魔女だからか。そんなことない。だって、アリスがそばにいてくれれば幸せだもの。家族なんてもういらない。友達も、いい名付けも必要ない。ねえ、シンシア。私とあなたしかいない。そんな寂しい世界が本当に幸せ？さあ、お帰りなさい。あの村にはあなたと仲良くしたいと思ってる人がきっといるはずだよ。アリスは一人でいいの？また乗り付けされたか。シンシアがやってんのかな？アリスじゃねえわ。アンジェが読んだ後、あ、机の上に置いてある。あ、かわいい。アンジェか。シンシア、これあげる。髪飾りだっけ？かわいい髪飾り。かわいい、アンジェ。えへへ、この前作ったの。ねえ、シンシア、あたしとお友達になってよ。え、友達？どうして？だって私。アンジェは私のことを好きじゃないと思ってたのに、そうなの？シンシア、私、あなたのことがもっと知りたいの。だからこれはお近づきの印。こんなのイースターの下りであったな。もう4週もやってるんでめちゃくちゃ覚えてますよ、いろんな話。この村に友達なんてできるわけないと思ってたのに。アンジェ。アリスの言った通りだった。ふふ。嬉しかったんだ。だから、こうやって、ずっと一緒にんだ。また乗り付けされちゃったのか？これで終わりなのか？それともまたどっかにあんのかな？ちょっと探すか。ノリ付けいっぱいされてんな。風船とか割った方がいいのかな？そう、風船割る、あ、出てる。風船割る割らないとかもいろいろやってたんすよ。何かしら。このスケッチブック。なんだ？鶏いるな。ひよこも。アリス、アリス。私友達ができたのよ。毎日がすごく楽しいの。みんなあなたのおかげよ、アリス。アリス、どこにいるの？アリス。ねえ、ティーカップのロージ。アリスか、アリスはどこ？あいつロージーなのか。
アリスは魔女狩りに会って殺されたよ。もう二度と戻ってこない。嘘。どうして？アリス、返事をして。アリス、あなたに会いたいの。あなたに会って言いたいことがたくさんあるの。私の大好きな魔女アリス。死んじゃったのか。うわぁ、結構な話になってきたな。これ悲しいエンディングなのかな？最後の一個は。もうないのか？あれ、もうなさそうだね、本当に。もう一回、アリスの手記みたいなやつ読んでみるか、ここの。アリスキテラ。人を呪術で苦しめ続けた極悪非道な魔女だが、神聖なる教会の儀式によって処刑された。森の奥に隠れ家を作って住み、たまに幼い子供や狩人が迷い込むとさらって食べていたという。そんなわけないだろ、シンシアは全く食べられてないっていうのに。これでいいのかな、そのまま進めてって。じゃあとりあえず変わるところまで飛ばすかな。このティーカップのやつも生きてたんだ。あんま喋れなかったけどな。これで一応すべて揃うわけだけど、この絵ももう5回ぐらい見たんすよ。全然撮れなくて。いや、ほんとわかんなくて、最後のエンディングどうやって撮んのかとか。めちゃくちゃいろいろ試したんすけどね。何のあれもしないとか。シンシアの好感度上げればいいっていうのはどっかに書いてあったんで、シンシアの好感度ひたすら上げることばっかやってましたね。シンシアと仲良くなってはいると思うんですけど。なんか、妖精のダレンみたいなのが、ここにはいないって言ってたけど、左下になんか紫色のあの、吸血鬼みたいなやつがいたんですけど、こいつがダレンなんじゃないかっていう考察もしている人がいたり、ちょっと楽しかったですね。あ、うわ、そっか、最後のこれが見れるのか。これ今まで一回も見る。Why did this happen to us? なぜこんなことが私たちに起こったのかみたいなこと。これは、嫌な予感がする。ええー、それでも眺め続けるか。怖いこと起こるかもね。なになになに、シンシア。お前が魔女アリス・キテラの隠れ家に通っていたのは間違いないな。いや、間違いなくってよ。なんだ？静粛に、静粛に。これより村長の娘、シンシアの魔女裁判を開始する。何、魔女裁判って。魔女かどうか、まずは鍛冶屋のドロシー証言を。でもさ、シンシアこの村で嫌われてたんだもんな。めっちゃ敵しかいないのかな。はい。半年前の月曜日です。村を抜け出して魔女の隠れ家にシンシアが向かうのを見ました。それから何か小包を持って帰ってきました。あれは何かの魔法道具に違いありません。でも昔はこういうことあったんだろうね、多分。異議を唱える。黙ってる。異議を唱えようぜ。あなた私の後をつけてたというの、ドロシー。あなたドロシーっていうのね、魔女みたいな名前してるのね。ええ、そうよ。あなたみたいな性悪女がベルントー様の言い名付けだなんて絶対におかしいもの。何か裏があるの。うわ、嫌なやつ。言っておくけれど、ベルントーはあなたみたいな女が一番嫌いでしてよ。あ、ベルントーのことよく知ってるね。なんですって。状況は悪化したよ。あ、そうなの。それで、私が隠れ家に通っていたら何だっていうの。決まっているだろう、シンシア。お前があの魔女の仲間だという証拠だ。お前は私を騙していたのだな。せっかく贅沢な暮らしをさせてやったの。お前なんてこと言うんだ。いいよ、唱える。誰があなたなんかにもらってくれて頼んだのよ。私のためだなんて考えたこともないくせに、贅沢な暮らしなんていらなかった。父親に向かってなんだその態度は。状況悪化したな、これ絶対。旦那様に向かってなんて娘だ。さすが魔女は恩知らずだ。ひどすぎるわ。状況は悪化したようだ。何も言わん方がよかったの。もういい。こんな最低な奴らにアリスは。私は魔女ではありません。魔女アリスは私の大切なお友達でした。彼女が持っていた本は一冊残らず読んでいます。当然憎むべき敵を呪い殺す魔術書も。
もしも私が本物の魔女であれば、こんな馬鹿らしい茶番に関わった人すべてを今ここで呪い殺していることでしょう。ここに居合わせた誰も死んでいないのが私が魔女でないという証に他なりませんわ。強いな、シンシア。なんてやつだ。我々を殺すだと。めちゃビビってる。あんたたちだってアリスを殺したじゃない。こんなの、村の人間の方がずっと邪悪だわ。どうして分かってあげようとしないの？どうしてただ殺そうとするのよ。確かに。捕まえろ、その魔女を今すぐ処刑しろ。殺せ。あ、そういう意味なの？状況は最悪だ。静粛に、そういう意味なのか。だから魔女が判断させるために、アンジェを使って紳士を殺させたのか。うわ、じゃあアンジェほんとかわいそうだね。ただいまをもって魔女シンシアの処刑を決定する。そんな、思い出した。シンシア処刑されることの、ある方法を使って魔女アリスの隠れ家で、ここか。そうよ、ちょうどこの辺り。シンシアが吸血鬼に殺されたのはこの辺り。私が、何、もう嫌。そうだわ、地下室には抜け穴があるのよ。早くこっから抜け出してシンシアのところへ行こう。シンシアに謝りたい。きっと許してくれないでしょうけれど、それでも、アンジは、抜け出したの？シンシアは絶対に許してくれるし、そんなこと気にしてないみたいなこと言ってたよ、ノーマルエンドの時。あなたは悪くないものねって言ってたよ。シンシアどこにいんの？シンシア。お墓なのか、シンシアの。確かにシンシアってなんとなくひまわりっぽいイメージあるの。シンシア。アンジェ、私のアンジェ。バカみたい、最低だわ。私、あなたのことが大好きよ、アンジェ。シンシアなら許してくれるだとか、私を嫌いにならないはずだとか、そんな都合のいい妄想ばっかりして、シンシアに失礼だと思わなかったのかしら。アンジェ、私は憎んでなんかいないわ。うるさい。いや、シンシア、ちょっと怖いぞ、でも。全部嘘っぱち。シンシアをこんな風にしたのは私なの。私が殺したの。うわぁ、かわいい声。バカ。聞いてって言ってるでしょ。え？何が都合のいい妄想よ。変なお化けまで作り出してずっと自分を追い詰めてたのはあんたでしょ。あれ偽物のシンシアだったの、ずっと。アンジェのわからずや。シンシア。何よ。嫌いになるわけないじゃない。私の大好きな友達が苦しんでるの。恨むわけないわよ。シンシア、本当に？本当の？びっくりしてる。アンジェ。なんだ？うわ、かわいい。やっと届いた。触れんの？幽霊が。でもなんか手が透けてるよ。シンシア、かわいい。天使かよ。ねえ、アンジェ。私、幸せなのよ。幸せだからもう泣かないで。何言ってるのよ。そんなわけないわ。だって、シンシアは死んじゃったのに。私のせいで。いや、待てよ。今、シンシアがめちゃくちゃいい子みたいに思ってんだけど、俺は。やっと捕まえたつって、アンジェの魂を捕まえて、死の国みたいなとこに持ってったりすんのかな。本当にバカね。何が幸せかなんて自分で決めるものよ。ただ生きているからって幸せなわけでもない。なんとなくアンジェがシンシアを助けるときに言ったようなセリフだな。そんなこともわからないからこんな難聴アンジェになってしまったのではなくて。何それ。アンジェの受け売りですけれど。ふふ、そうだったわね。道理で聞いたことあると思った。ふふ、仲いい。やっと笑ってくれたね。なんで消えかけてんの？シンシア。もっと一緒にいたいよ。え？アンジェ、私の大好きなアンジェ。シンシア。待って、シンシア。私、まだシンシアに何も言えてない。さようなら。こっから強く生きていくしかないな、シンシア。これどういうエンディングなんだろう。私またここに来るわ。ずっと来る。シンシアのこと忘れない。死ぬまで。死んでも絶対に。大丈夫か？もう一回来れるか？ここに。
この後大変なことが起こりそうだぞ。今までのエンディングを見ていると。だからシンシア、私も。アンジェ。うわ、なんだ、ベルント、嘘だろ。ベルント?マジ?何この残酷なエンディング。幸せと思わせといて幸せにはさせねえぜってことかよ。一番最後に撮るエンディングがこんな残酷っぽいエンディングでいいのか。ま、とてもパルプンテを唱えた。テストプレイ、パルプンテを唱えた。素敵な名前ですね。気になってしょうがないわ。うわぁ、撃たれてるアンジェ。銀の弾で撃たれたのか。まあ、ベルンと百発百中だもんな。シンシアエンド、これが?嘘だろ?後日談みたいなのある?ないんだよな。これって幸せなのか?というわけで全エンド取ることができました。とてもいいゲームでしたね、本当に。一周目は全然わかんないけれど、その二周目みたいな、ベルントルートでは、ベルントが思ってたことや、アンジェが本当は夢を見てたっていうか、幻想の中で生きていたみたいなのが分かってきたり、一人一人のエンディングみたいな、一人一人と仲良くなっていくにつれて、まあ、妖精とかもそうだけど、妖精がどういう人たちだったのかとか、シンシアはどんな子だったのか、ベルントは何を思ってこういう行動してたのかとか、分かっていく、とても素敵なゲームでしたね。こんな素敵なゲームを見つけることができて幸せです。興味あったらぜひ皆さんもやってみてください。というわけで今回もご視聴ありがとうございました。今回で幻想乙女のおかしな隠れ家は終わりになりますね。多分全エンド撮っていると思うので、とても素敵な作品でした。ありがとうございました。良ければ高評価、チャンネル登録、コメントなどお待ちしております。それではまた次回、別のゲームで会いましょう。